皆さんこんにちは。女性は好きな男性を目の前にして冷静でいられる時ほど本性を隠しているとも言えます。そして反対に冷静さを失っている時ほど本性が出てきて、誰が見ても好意があることがわかるというレベルになってしまいます。でもこれって同じ女同士ならわかるってだけで、男性には結構気づかれないのかもしれません。鈍感な男性ならなおさら、女性がさらけ出している本性を見落としてしまって恋愛が全くスムーズに進まないってこともあるでしょう。恋愛に敏感で女心に敏感な男性であれば、女性の本性ってすぐに見破れると思いますが、今日ここにお話を聞きに来てくださっているあなたは、もしかするとまだまだ女心をお勉強中なんですよね。今日は好きな男性の前で女が本性を見せる瞬間について解説していきます。きっとなるほどと思えるお話が出てくると思いますから、じっくりお付き合いくださいね。感想はぜひコメント欄で教えてください。たくさんのコメントお待ちしています。では今日も私と一緒に勉強していきましょう。1. 時間を消費するとき。女性があなたに対して、もしくはあなたと一緒にいるときに時間を惜しみなく消費しているなら、それは女性が本気であなたのことを大切に思っていたり大好きに思っている証なんです。例えばあなたが夜遅くに今から会える？と女性に聞いたとしましょう。その時に夜遅くに会いたいなんて言ってくるのは非常識とか、明日仕事なのに無理とすぐに断ってくる女性はあなたに夢中になっていないということになります。でもいいよって言ってくれる女性は間違いなくあなたに夢中になっているんです。彼女の心の中には翌日が辛くなる心配も、睡眠時間が少なくなってお肌が荒れる心配もないわけではないんです。でもそれよりも会いたいと思う気持ちが勝っているんですよね。あと2人で出かけてもう帰ろうかと言った時だって、帰りたくないというのは女性がもっとあなたと一緒にいる時間を増やしたいと思っているからだし、もう帰っていいんだよと言っているのに帰ろうとしないのも同じことです。一人でいる時間よりも友達といる時間よりも彼女が大事にしたいのはあなたと一緒にいる時間なんですよね。そうやって自分の時間をあなたのために使い果たそうとする女性は、間違いなくあなたのことが好きだって心から思っている人なんですよ。 2. お金を消費するとき。女性は時間と同じようにお金も本気で好きな人には惜しみなく使います。もったいないなんていう感覚が全然生まれないんですよね。デートでおごってくれない男性はダメなんていう女性もいますけど、それって結局その男性のことを本気で好きじゃないってだけなんですよ。それに女性は好きな人にお金を費やして当然と自分で思っているからこそ、それをしてくれない男性がいると、あーその程度の気持ちなんだと判断してしまうってことなんですよね。本当に好きな男性がいたらおごってくれないことをネチネチと言いません。一緒にいられる時間があるってだけで幸せだって思いますから、自分でお金をかけてでも会いに行くんですよ。プレゼントだって同じです。女性が本当に相手の男性のことが好きなら、見返りを求めずにプレゼントを贈ります。女性にとって大事なことはお返しに何をもらえるかよりもあげるために会えること、そしてあげて喜んでもらえること、さらにはそれで関係をより深めてそばにいれるようになることなんですよ。女性の本性はお金がかかる部分に現れます。本気で好きじゃなかったら女性は絶対にお財布を出すことに躊躇するし、お金をかけないでどうにかしようとするんです。 3. 労力を消費するとき。時間とお金が出てきましたが、やはり体力、努力、労力という部分も関係してきます。女性は本気で好きな男性のためなら努力を惜しみません。例えばちょっと難しいお願いをされても、本当に好きで尽くしたいと思っていたら、もう仕方ないななんて言いながら対応してくれるんです。よくあるのは大好きな彼が参加している飲み会に本当は行きたくはないけど行くというシーンです。会社の飲み会だしお金もかからない、時間もたった2時間、でも本当に面倒くさかったら用事があるって言って行かないんですよ。だけどもしその飲み会に本気で好きな人が来ることになっていて、その人とプライベートで関われるチャンスがあるんだと分かったら、面倒くささなんて二の次になっちゃうんですよね。その彼に来なよと言われたものならもうダメです。確実に張り切って行っちゃいます。
そういうやる気や努力の感覚さえもガラッと変わっちゃうのも、本気で好きな人が女性にもたらす影響なんですよね。4、第三者が関わるとき。例えばあなたと2人でいるときに、なんとなく甘えてくる女性がいたとしましょう。その人は2人きりのときだけ甘えてくるんです。もし他にもう一人友達がその場にいるなら、そっけない態度を見せます。この場合本当の姿はどっちでしょうか？二人きりの時の姿が本当だという意見も当然あると思いますし、むしろそうであってほしいと思う人も多いと思いますが、実際には判断が難しいです。だって女性はあなたとの関係を周りに見られたくないと思ってるかもしれないから。女性の本心がこの人に興味があるなんてバレたら恥ずかしいというもので、そのせいで複数人でいる時にそっけないのであれば、それはあなたがもてあそばれているということが決定的になります。でももし茶化されるのが恥ずかしいだけという場合なら可愛いですよね。つまり女性の印象が第三者が関わることによって2つに分けられる場合、間違いなくどちらかが本性で、どちらかが無理している姿だってことになります。なので、あれ、どっちが本当？と思ったら、判断するときは今回のお話の他のポイントをチェックする必要が出てきます。つまりお金、時間を使ってくれるか、そして努力をしてくれるかを見極めるんですよ。少なくとも第三者が関わる瞬間に本性が出る可能性はとても高いということだけは覚えておきましょうね。5、疲れているとき。女性は疲れているときにも本性が出やすいです。だって取り繕うことができませんからね。カップルや夫婦だって仕事で疲れているときに話し合いなんてしたものなら、確実に喧嘩になりやすいんですよ。いつもなら冷静に慎重に言葉も選べるのに、それができないで心から出てくる言葉をそのまま放り投げちゃうから、確実にぶつかります。その後冷静になって仲直りとかしますけど、結局疲れている時ってやはり相手の心に刺さりそうな本音だってポロッと出ちゃうんですよね。関係を長く続けていくと、疲れている時は喧嘩になりやすいということを学んで、そもそも会話をしなくなったりもするんです。ナイーブな状態であることもお互いに察して、必要以上に質問もしないようにしたりするんですよね。女性に限らずですけど、本当に疲れている時ってやはり本性が出ます。これは悪い意味だけじゃないですよ。本当は頼りたいとか、本当は助けてほしいという本音だって弱っている時は出やすいですから、そばにいて助けてあげられるチャンスにもなるんです。いろいろな意味で女性が疲れて弱っている時には注目した方がいいんですよ。6、でも、だって、いや、違う。あなたが何かを話している時に、いつもでもとかだってとかいやいやと言い出してしまう女性がいるなら、その人はあなたのことを本気で恋愛対象には思っていません。もし女性があなたのことを本気で好きで、本気で好かれたいと期待しているなら、この言葉たちはなかなか出てこないんです。だって女性にとって必要のない言葉ですからね。女性が本心から男性のことを信頼して、本心から好かれたいと思っているなら、否定的な言葉ってあまり使わないんですよ。恋に盲目になって心の底から男性を好きだと思っている時の女性は、間違っていることでも信じたいと思ってしまうから、否定する気持ちが薄くなるんです。とはいえ、口から出てくる言葉って結構みんな操作できるものですから、否定的な言葉を使わないで本性を隠している女性は確実にいます。でもそんな人でも、本当に自分にマイナスなことが起きそうになったら否定的な言葉を使います。だってそれほど好きでもない男性のために自分を犠牲にしたくないって思いますからね。否定せず拒否しない、言い訳もしないで、そばにいる女性は狂うほどあなたにハマっている女性ということになりますよ。以上、好きな男性の前で女が本性を表す瞬間についてご紹介しました。6つのパターンについて解説してきましたが、いかがでしたか？いつでもどんな人でも本性を隠している可能性は大いにあります。でもだからって絶対に誰もが本性を隠しているのかというと、そうでもないんです。この人には素直に話せちゃうなとか、この人にはもっと知ってほしいと思える関係になったら、女性はこちらから聞かずともいろいろな話を教えてくれるようになりますよ。男性がいつまでも女性を疑ってばかりいると、女性は疑われていることを警戒してどんどん殻に閉じこもります。
素直になってほしいと思うなら、まずは信じて自分を偽らないこと、これが大切だと思いますよ。では今回の動画は以上になります。この動画が気に入っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。最後までお付き合いいただきありがとうございました。